じゃあこちらにお願いします、はい、ありがとうございます。休憩です。はい。お茶会します。はい、こちらにも、1,2,3,4,5人でお茶会ですね。皆さんどうぞ、反応の時に来て、ドリキンさんたちと一緒にお茶を飲んでください。いただきます。はい、こんにちは。こんにちは。西竹の夫婦ご飯です。久しぶりですね。久しぶりですね。並びで撮るのね。はい。今日は、LSK 個展が始まり、2日目。そう、Day2、LSK、ちょっとややこしいんだけど、うん、LSK フォトウォーク Day2 の2日目ですね。2日目、Day2、はい、Day2 の展。そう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 。はい。はい、はい。で、あ、これは？これは田村でございます。田村。あ、はい。これかわいいね。あ、ありがとうございます。今ね、あの、キャッシャー、ね、あのお買い求めいただいた方がいたからね。はい。もうちょっとそっちかな。もうちょっと下手かな。はいはい、うん、このぐらいですね。はい。はい、あ、これね、LSK のタンブラーになる。うん、フォトウォークの際に使っていただきたいなと思って、まあ、僕いつも水飲むんで水入れてめっちゃ便利、うんうん、意外と軽そうな、めっちゃ軽いんですよ、本当薄く軽みつ、あので作ってくれてるから、うんうん、めっちゃ軽いしね、本当氷入ってる入ってるみたいに聞こえるけどね、うん、普通に水です、水が結構、はい、おすすめです、そうだ、はい、で本日のランチは、うん、じゃーん、ピントカレー、ピントカレー、危ない危ないこうやって持つ LSK コラボメニュー、もうそれじゃ危ないよ、危ないピントカレーでございます、はい、あ、こうやって見せればいいんだね、あ、そうですね、ピントカレーでございます、はい、ピントが合うカレー、そう、はい、考案は僕です、あ、そうなんだ、タイトルの考案で、僕は、はい、こちらじゃーんとナポリタンですね、たまらん、今日はこちら、はい、はい、ではいただきます、ママには久しぶりの夫婦ご飯 ねフォークも一応出しておきますね、はい、うん、はい、ありがとうございます、さてじゃあいただきましょう、いただきます、昭和レトロの、昭和レトロ、うん、こちらはインドカレー、これ何だったんですか、ね、ほんとちょっと僕もカレー好きなんだけどね、スパイスがすごい多種多様に入ってて、うん、最初に辛く感じると思う、ピリッて、うん、なんか食べ終わった後に、ね、さっぱりするんだよね、うん、本当だ、なんか空港ででもさ、うん、まあ、あっさ、なんかね、そうだね、すっきりした感じ、そうで、まあ家のカレーじゃないけど普通に、なんだろうな、カレーって感じじゃないですか、うん、で食べ終わった後に本当このすっきり感は何なんだろうってすごく思って、ね、見て、これナポリタンも美味しい、うんうん、ちょっと食べてみな、うん、どうぞ、いただきます、うん、あの麺がねすごく計算されてます、もちろんこのすごいもちもちな、うん、すごいもちもち、うん、やっぱ、うん、LTR さんの飲食美味しいね、うん、美味しい、美味しいよね、うん、ハリーポッターカフェなども運営されている会社さんと今回ご一緒させていただいて、まあ、LSK とのコラボメニューっていう感じなんですけども、すごい見た目も素晴らしいし、いけてんだよね、味も美味しい、なんていうのかな、添え物っていうのかな、この人参とかトマト、うん、これもインド風に見せかけて結構ビネガーうまく抑えられてて、日本人の舌に合いそうな、キャロットラペかな、うん、うん、チキンカレーですね、これ。チキンです。うんうん。本当なんか後味すっきりしてる。食べた後、爽やか。結構びっくりする。うん、全然もたれないんだよな。うん。うん。こうやって、まあ、まだね、あのカズさんもドリキンさんもまだ合流はしてない状態ではあるんだけど、でも、うん、個展が楽しいよね。楽しい、本当に皆さんとね、うん、お会いできて、うん、お話しするのがね本当楽しみで、今回、うん、
で、あとスタンドね。おじさんたちのスタンド。インパクトありますね。すごいよね。ものすごい気配感じるんですよ。なんか全然、そう、お客さんと、お客様とお話ししてるときに、すごい気配感じる。二度見、三度見しちゃいました。ドリキンさんだった。あ、カズさんだった。カズさんだ。常さんだ。3人で見られてるからね。はい。キャッシャーに1人でいても寂しくないんですよ。頼もしいね。うん。スネさん、カズさん、ドリキンさんいてくれるから。いやー、すごいよな。かなりフォトスポット感はあるよね。ね。うん。すごい、なんか。ハマりそう、このカレー。なんか独特でしょ、ちょっと食べたいの、うん、待って。あ、ごめんごめん。いや、いいよ、いいよ、全然全然。どうぞどうぞ、召し上がってください。なんか癖になる。そうなんだよね、辛みもしっかりあるんだけど。そうそう、最初に辛いと思うんだよ、食べ始めると、うん、なんだけど、その後は別に、ね、コクがあって、さらにあっさりしてるっていう。トマトもちょっと入ってるよな。うん、うん、美味しいよね、やっぱりね。うん、美味しい。あ、どうぞ。これ毎日食べれるわ。そうなんだよね、っていうお味です。うん、昨日ね、ほんとびっくりした。まあ石井さんとね、収録しながら食べるからさ、うんうん、まあどうしてもそうなると、まあ食べた感想って出にくいっていうかさ、考えちゃうから、うん、だけどほんと美味しいと思うし、え、なんだこれはって食べた後に、うん、まあ、全然もたれないんだよ。結構牛脂多めとかになるとさ、ビーフカレーとかね、ドスンとくるじゃん。そうだね、オーブカレーとかね。ね、うん、うんうん、彩りもいいし、いいよね、最高。うん、無水カレー、うん、無水カレー、無水だから、うん、やっぱスパイスと、うん、トマトかな。トマト、まあ玉ねぎだろうね。うん、うん、玉ねぎの量と、あととろみ感と、なんかね、試食も一回させていただいて、うん、そうだった。そう、でもその後にもさらにこう奥行きっていうか、うん、奥が出てるなっていう。うん、もうモリモリ食べちゃう。食べちゃうよね、うん、の石井さんとカレー食べながらライブ配信したんだけどさ、うんうん、その時も言ったんだけど、あのワタロックカレーナイトをやってたわけですよ。あー、なんか聞いたことある。私はね、食べたことないんですけど、ママとまだ結婚する前にね、そのモンスターハンターでつながった仲間たちと、うん、モンハンをやりながらワタルックカレーを囲む会みたいなのを、うん、まあ、昔からこういう謎の会っていうのがすごく好きでさ。謎の会、うんうん、あのトータルテンポスの藤田さんとか、うん、それこそ一点チームとかさ、うん、そうそう、モンハンつながりと、モンハンつながり、うん、みんなでモンハンしながらその間にカレーを食べようみたいな、まあもちろんお酒とかも飲みながらっていうね、うんうん、そういうのやってて面白かったな。懐かしいですか。うん、でもなんか、うん、あれだよね、なんかそういう時期もあってもいいよねっていうか、うんうん、でも石井さんはちょっと気になってた、カレー好きとしてはワタロックカレーが気になるって。そうだね、うん、どういったカレーなんですか。でも本当無水、基本的にはやっぱトマトベースにしながら、うん、まあでも僕結構シンプルで、まあチキン、うん、チキンは後入れにしちゃってたんだけど、うん、本当チャツネ入れて、うん、まああのなんだ、あのターメリック、コリアンダーみたいな、そういう感じで、あとクミンか。で、ね、玉ねぎ、セロリとかそんな感じ。うんうんうん、まあ、トマトベース。うん、うん、じゃあいつかまたやりたいよね。夫がでもさ、カレーを昔さ、うん、あの結構前だけど、普通にあの1時間でただ単に放置カレーっていうのを僕作ってたの覚えてる。そうだね、一番下に豚のブロックカットして引いて、うんうん、どうだったかな、それ引くんだったかな、カットでトマト入れて、うん、玉ねぎ入れて、うん、あ、玉ねぎをめっちゃ炒めて、うん、玉ねぎ下でセロリ、ね、でトマト、うん、トマトを一番焦げつかないように、うん、トマト入れて炒めたブロック肉、うんうん、玉ねぎ、セロリ、人参じゃないけどかぶせて、あとはもう蓋して超弱火で1時間。
でワイン入れるんだよね確かね、うんうん、で肉がめちゃくちゃ柔らかくなってあれ美味しかったよね。美味しかったね、トロトロで赤ワイン、ね、で別に圧力鍋とかも使わずにやってたよね、うん、ね、また作ってくださいね。逆にワインをどのクラスのワインにするかでその値段が変わるっていうか。いやそうだね、カレーのね、そうそうそう、うん、なんか100円ローソンでこのなんで大関なんかこうチューチュー飲むような100円パックワインで、それをなんか 2箱ぐらい使ってたイメージがあって、うん、それでコストを抑えてた気がするな。なるほど。で意外と豚のブロックが売ってなくて。そっか、うん、そうか、売ってないか。意外とないんだよね。まあ、スーパー、大きめのスーパーだと多分あるだろうけどね。うん。うん、やばい、パスタもね、手作りしてくれてたよね。ああ、それこそナポリタン。子供がね、生まれたばかりの時はね。まあ、そうだね、大変だったからね。なんかしょっちゅう手料理を振る舞ってくれてます。うん、僕自身もまだほら、YouTube やってなかったからさ、うん、毎日配信とかを。うんうん、ね。ナポリタンもね、すごいこだわった時期あって、本当こだわるとね、すごいよね。基本的にそうなんだよ、オタだよね。うん、ナポリタンもそのなんか、だから今うちバリラ使ってるじゃん。うん、だからバリラ、ディチェコがいいのか、バリラがいいのか、ママがいいのかって、いろいろ試した結果、うん、やっぱまあディチェコに落ち着いたっていうか。うん、バリラかな。あ、ごめんごめん、バリラに落ち着いた。うん、うん、そうそう。でこれこの太さになると多分 2.2 ミリっていうサイズなのね。うん、なので茹で時間がこれね、ほんと15分から20分ぐらいかかるんだよ。うん、長いね。一人暮らしでそれ食うにはってことになって、うん、その最適化っていうかいいかもしれないけど、いちいち自分が食うだけのために20分かける人生は嫌だなっていうか、うん、そうか、時間をね、うんうんうん、うん、それで結局 1.6 ミリの、うん、バリラでどのぐらい美味しくナポリタン作れるかっていうのに最終的にはまったね。なるほど、うん、結構ナポリタンなんだかんだトマトをいかに甘くするぐらい煮込むかっていうところにもなるから、うん、でその後にケチャップちょっと入れるんだけど、うん、これはすごい美味しい、うん、ちゃんとトマトソースを結構丁寧にやった炒めてるなっていう、うんうん、感じが伝わってくる。甘すぎず、辛すぎず、酸味も強すぎず。なんかチャーハンにハマってたのかなって。チャーハンもね、鉄鍋、鉄鍋捨てちゃったもんな。まだあるよ。ある、うん、あ、じゃあいけるわ。いいか。息子とかあんまり食べてない時期だったから、うん、食べさせてみたいな、今度。うん、炎の料理人、ワタールが。鉄鍋を振る。鉄鍋を。うん。ぜひ。なんで、そうだね。チャーハンめっちゃ美味しかった気がする。ああ、うん。なんかさ、鉄鍋チャーハンってさ、女子の仕事じゃない部分もちょっとあるじゃん。あ、そうだね。なんか男性の料理って感じ。振るってやっぱ重いじゃん。うん、だからやっぱ男の仕事感ちょっとあるよね。そうだね。うん、だから俗に言うリア充男子が作って女子に喜ばれる飯、うん、楽なのにちょっと喜ばれる飯。結構チャーハン、パラパラチャーハンって演出も含む。そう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 、炎の料理人感出せるじゃん、うん、でももう電気コンロの時点でアウトになっちゃうんだけど火力がね、火力が、うん、とか丸系、丸底の、うん、丸底の鉄鍋になると今度は五徳が必要になるから、うん、結構マニアックなんだよ。五徳とか持ってたじゃん俺、無駄に、うん、まだね一応取ってあるじゃあ作れるね、いつか作れる炎の料理に、はい、それで筋トレになるんじゃないですか。どうだろう。それ普通にジム行きたいな。そうか。できれば。うん、あ、でも美味しかった。うん、いや、ごちそうさまです。僕はちょっと先行で。うん、めっちゃうまい。ペロリですね。いや、本当。自分でも多少ちょっとかじったことがあるからこそ、うん、なんかその料理の美味しさがより、うんうん、これ自分には無理だなとか手間かかるなとかってわかるから、この麺も 2.2 ミリ以上の太さあったし、うんうん、茹でんの大変だろうなこれみたいな。うん、生麺のね。いや、結構もちもちしてたよ。ほんと、うどんとは言わないけど、もちろん。うん、ね。びっくり。カレーも美味しいしね。美味しい。スパイスの感じっていう。うん。飲み足れない感じ。ね。うん。素晴らしい。超うまい。
毎日の楽しみ、うん、そうなんだよね、会場に来るの、うん、メニューの、ね、量が豊富なんで、うん、全部制覇できる、そうだから、いろいろな情報を言うと、まずこれね、常さんが撮った今回のメインビジョンの表紙がこれコースターになってて、他にもメロンソーダとかミルクステーキ、レモンスカッシュ、うん、それをご注文の方はこれがつきますと。で、こういったメニュー、こういったメニューを頼んだ方は、僕が取り下ろした、撮影したメニューがあるんです、うん、それのチェキ風、ゾホートフィルム風ステッカーがもらえるっていうね、うんうん、そういうのもあったりとか、ちょっと交渉して、せっかく LSK のこのカレーもあるから、これだけでも結構意外とノベルティじゃないですかっていうことに僕はちょっと思ってるので、うんうん、LSK カレーすごい立派だもんね、すごい作りもいいし、印刷もいいんですよね、うんうん、色工もね、3つぐらい出してくれてて、そうだったの、そう、コンタス強め、浅めとか、うん、本当なんかラーメンみたいな濃いめみたいななんかそういう風に作ってくれてたので、すごいすごい、もう色工もね、ちゃんとしてくれて、なので、本当 LTR さん素晴らしいお仕事をしていただけてるっていうか、本当勉強になりますっていう、ね、だから、ね、カレーとは関係ないんだけど、カレー頼んだ方にもそのノベルティのような形でこれつけていただけませんかっていうふうにして OK ですっていうことなので、でもやっぱ LSK カレー行ってほしいですね、まずは ねピントを合わせましょう。で2回目は本当ナポリタンとかエビピラフとかエビドリアとかっていう、次はドリアかな僕はそうか、はいですかね、はい、はい、私ちょっとプリンアラモードがね気になるんで次食べるか言ってたね、今日揺れてたよね、うん、そう、プリンアラモード行ってカレー行ったら、まあ、オーバーだよねってなっちゃったんだよね、そうだね、ちょっと量的には、うん、まあじゃあ、はい、次回はおやつタイムで、はい次回はそうプリンアラモード、このあれじゃないですか、このそれこそフォトオークデイ2って、うん、もうママにとっては西崎の夫婦ご飯的なもう完璧なコンテンツじゃないですか、そうですね、そういった意味でメニューも、ね、たくさんあるし、食べるたびに、うん、そうお昼食べるたびにこうやって撮って、今日はドリアです、ピラフです、アラモードです、うん、いけるありですね、ありですね、うん、嬉しいです、いや楽しみだから面白いです、本当に写真と触れ合い、フォトオークにも皆さん我々が歩いた道のプラン提案して行ってきていただき、疲れたら戻ってきていただいて、ワンドリンクついてるのでフォトオークプランで、デザート食べるもよしだし、食事をするもよしっていうこの流れじゃないでしょうか、うんうんうん、すごい美しいですよね、いいな、よきよき、はい、そんな感じですか、はい、はい、では今日はこれで、うん、はい、皆さん会場でお待ちしております、はい、ごちそうさまでした、はい、いや美味しかった、さよなら、はい、さよなら、これが実は富士フィルムのものなんです。いろいろ見ますとこうなってる。本当だ。かわいい。ミニプロビア。はあはあはあ。みんなで撮り合う。タミさんの撮影会で見る感じ。素敵。じゃあ、すいません。ありがとうございます。もう撮れた？これ。これ。これ1枚買ってる。あ、ちゃんと直します。あ、すいません。お願いします。あ、大丈夫。はい。
今撮影中ですか？いいよ、私今帰る。バッグ買いに来たんでしょ？バッグに巻くのはそうです。そのポーズキープして、これから逆打ちやってみたいな。じゃあ下がりましょうか。いや、大丈夫です。はい、あ、その目線いいね。はい、OK です。最高です。ハンサム切ってたなんて。かっこいいです。ハンサムポ。そんなそんな。ハンサムじゃあこちらをちょっと一枚吸い出させていただいて。そうじゃないですか。ありがとうございます。サインいただいてもよろしいでしょうか。うんうん、ありがとうございます。そうですね。わあ、ありがとうございます。あららら、あ、よかったじゃん。すごい。ハビさんの写真だ。すいません、ちょっと。ちょっと写り込んで。あ、やばい、ちょっとサービーさんの写真が。ありがとうございます。うわ、幸せ。よかったね。すごい。これはちょっと、ね、これゾボードつまらないですか？何がですか？つまらない。あのフィルムがですか？もう何でもないですよね。今故障して。あ、そうなんですか。じゃこれデータが残るんだね。そうです、そうです。ハビーがついたものさんのサインしてもらう。ハビーさんのサインって。あ、俺すいません。あ、すごい嬉しいね。記念撮影。ステイパンクっていうね、標語なんですよ。あ、そうなんですね。あの、20代の頃ロンドンに10年近く住んでて、ちょうどパンクロックが盛りし頃だったんですよ。そうですね、懐かしい。偶然にこう有名なパンクロッカーに街で出会って、はい、恐る恐る写真撮ってもいいですかって言ったら、いいよって撮らせてくれて、バス停際に彼が、君ね、撮りたいものはみんな妥協なく撮んなさい、それがパンクだぞって言って去っていった。かっこいい。それかっこよくて、トークショーでいろんなこと言うと、いいねって言って、未だにその前中の前の話なので、未だに人々を励ましてくる。なるほど、すごい素敵なエピソードですね。それでステイパンクとか。みんな愛がしようか。そうなんですよ。一体2万円で、はい、西田さんのもある。いや、僕らはない。僕らは在庫するから。こだわりが。夏さんは本当もう本当にお上手なんですよ。パチッて決めてくれて、僕らのページの撮影も、あの先日ながらね、そのページいただいてて、撮影もしていただいてて。あ、ご自身で撮られて、写真本当めちゃくちゃお上手なんですよ。鉄道を撮られてたりとか。仲間が増えていきますね。すごいですよ。まずはカメラブリックの集長も、はい、すごい。ハビ山口さんですよ。やばいですね。やばすぎます、ね、いやー、これは展示させていただきます。すごいですね。すごいね。仲間が今日も